さあ、トミさん、こんにちは。こんにちは。あ、佐藤さん。こんにちは。おはようございます。おはようございます。ありがとうございます。ホイール変えてください。遅くなってすみません。タイヤ買ってからもう何ヶ月経ちました。もうだいぶなりましたね。でもまだ今の状態気に食わないんですよ、僕。文字を変えてもらうはずだったのに、はい、おそ屋さんのコンプレッサーが壊れちゃって、もうタイヤ溝ないですよ、これ。やっぱ結構無理な注文をするからじゃない。無理な注文をするからそうなるんですよね、多分。今日ちょっとまた作業お願いするので、はい、佐藤さん頑張ります。佐藤さん、みんな結構いいよろしいって言ってますよ。あ、本当ですか。ありがとうございます。安いって。また料金表とか載せたいですね。はい、最後の方にまた料金表載せましょうか。わかりました。持ち込みとかで載せるんで、またよかったら最後まで見てください。はい、料金表載せますんでよろしくお願いします。じゃあ作業お願いします。はい。できました。あ、はめてると意外といいですね。いいですけど結構苦労しました。なんか2台分ぐらいですか？3台分ぐらい。3台分ぐらいですか？ウェイトやばくないですか？なんで僕のくなって毎回こうなるんですかね。まあおかしいですね。ジムニーといいこれといい、ウェイトどれだけありました？マックス 200？200 とか貼ったね。200、300ぐらい貼って。普通の車の何倍ですか？普通の車の6台分かな。6台分ですか？ウェイトが。6台分7台の。塗装のせいですかね。まあそれもあるんですかね。まあホイールの作りもあるかもしれないけど。そうですね。いや、もちするせっかく。もう毎回こうやって困らしてるんで、皆さんよかったら来てください、ぜひ。はい。また料金表この後に載せるんで、まあ参考になれば。はい。タイヤもいっぱいありますね。よろしくお願いします。基本的なタイヤはどうですか？まあ純正サイズとかは大体あります。大体ありますね。ということで皆さん、これからもタイヤ村よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さん、さようなら。Try to get over this, but the way
So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed down no one to free for champions. I can't believe it's falling. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed down no one to free for champions. I can't believe it's falling. どうですか？ありがとうございます。安いってまた料金表とか載せたいですね。最後の方に私料金表載せましょうか。わかりました。持ち込みとかで載せるんで、またよかったら最後まで見てください。はい、料金表載せますんでよろしくお願いします。じゃあ作業お願いします。はい。Fall for gravity, 'cause the world will doubt, try to bring you down, but your love is real. I can't see a reason to try to fight for meaning, but you give me reason. できました。はめてると意外といいですね。いいですけど結構苦労しました。なんか2台分ぐらいですか3台分ぐらい。3台分ぐらいですか。ウェイトやばくないですか。なんで僕のくなって毎回こうなるんですかね。まあおかしいですね。ねジムニーといいこれといい、ウェイトどれだけありました？マックス 200？ 200とか貼ったね。200、300ぐらい貼った。普通の車の何倍ですか？普通の車の6台分かな。6台分ですか？ウぐらい貼ったェイトが。6台分ぐらい。さあ、トミさんこんにちは。こんにちは。あ、佐藤さん。こんにちは。おはようございます。おはようございます。ありがとうございます。ホイール変えてください。遅くなってすみません。タイヤ買ってからもう何ヶ月経ちました？もうだいぶなりますね。でもまだ今の状態気に食わないんですよ僕。文字を変えてもらうはずだったのに、はい、お蕎屋さんのコンプレッサーが壊れちゃってもうタイヤ溝ないですよこれ。やっぱ結構無理な注文をするからじゃない。無理な注文するからそうなんですよね多分。今日ちょっとまた作業お願いするので、はい、佐藤さん頑張ります。佐藤さんみんな結構いい優しいって言ってます。塗装のせいですかね。まあそれもあるんですかね。まあホイール作りもあるかもしれないけど。そうですね。いやもう人生の生活もう毎回こうやって困らしてるんで皆さんよかったら来てくださいぜひ。はい、また料金表この後に載せるんで、まあ、参考になれば。はい、タイヤもいっぱいありますね。よろしくお願いします。基本的なタイヤはどうですか？まあ純正サイズとかは大体あります。大体ありますね、はい、ということで皆さんこれからもタイヤ村よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。皆さんさようなら。You were such a
So I said no, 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 it was supposed to be my pentacle. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe it's wrong. No, it was supposed to be my pentacle. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe it's wrong. どうですか？ありがとうございます安いって。また料金表とか載せたいですね。はい最後の方に私料金表載せましょうか。わかりました持ち込みとかで載せるんで、またよかったら最後まで見てくださ。はいい、料金表載せますんでよろしくお願いします。じゃあ作業お願いします。はい。 I still have meaning. I'm not gonna fall for gravity. 'Cause you lift me up when I can't be. I'm not gonna fall for gravity. ジムニーといいこれといい、ウェイトどんだけありました？マックス 200？ 200とか貼ったね。200、300ぐらい貼った。普通の車の何倍ですか？普通の車の6台分かな。6台分ですか？ぐらい貼ったウェイトが6台分7台の。塗装のせいですかね。まあそれもあるんですかね。まあ本当に作りもあるかもしれないけそうですね。いやど。持ち主のせっかく。もう毎回こうやって困らしてるんで、皆さんよかったら来てください、ぜひ。はい。また料金表この後に載せるんで、まあ、参考になれば。はい。タイヤもいっぱいありますね。よろしくお願いします。基本的なタイヤはどうですか？そうです。まあ純正サイズとかは大体あります。大体ありますね。はということで皆さん、これからもタイヤ村よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さん、さようなら。Battling emptiness. Try to get over this, but the weight pulls me down. Settling every fear suddenly left me here in pieces on the ground. I can't see a reason to try to find. You know the way still. I'm not gonna fall for gravity. 'Cause the world will doubt, try to bring you down, but your love is real. I can't see a reason to try to find for meaning, but you give me reason. できました。はめてると意外といいですね。いいですけど結構苦労しました。なんか2台分ぐらいですか3台分ぐらい。 ？3台分ぐらいですか？ウェイトやばくないですか？なんで僕の車って毎回こうなるんですかね。まあおかしいですね。ねジムニーといいこれといい、ウェイトどんだけありました？マックス 200？ 200とか貼ったね。200、300ぐらい貼った。普通の車の何倍ですか？普通の車の6台分かな。6台分ですか？ぐらい貼ったウェイトが6台分ぐらい。さあ、トミさんこんにちは。こんにちは。あ、佐藤さん。こんにちは。おはようございます。おはようございます。ありがとうございます。ホイール変えてください。遅くなってすみません。タイヤ買っさあ、トミさんこんにちは。こんにちは。あ、佐藤さん。こんにちは。おはようございます。おはようございます。ありがとうございます。ホイール変えてください。遅くなってすみません。タイヤ買ってからもう何ヶ月経ちました？もうだいぶなりますね。でもまだ今の状態気に食わないんですよ、僕。文字を変えてもらうはずだったのに、はい塗装屋さんのコンプレッサーが壊れちゃって、もうタイヤ溝ないですよ、これ。やっぱ結構無理な注文をするからじゃない。無理な注文するからそうなるんですよね、多分。は今日ちょっとまた作業お願いするので、はい佐藤さん。い。頑張ります。佐藤さんみんな結構いいです。
優しいって言ってましたよ。あ、本当ですか。ありがとうございます。安いって。またりがとうござい料ます金表とか載せたいですね。はい最後の方にまた料金表載せましょうか。わかりました。持ち込みとかで載せるんで、またよかったら最後まで見てくださ。はいい。料金表載せますんでよろしくお願いしまはい、す。じゃあ作業お願いします。はい。 I still have meaning. I'm not gonna fall for gravity. 'Cause you lift me up when I can't feel. I'm not gonna fall for gravity. Hearing all the wasted breath, struggle with every step, and I cannot get away. But you were such a paradise, standing up a mile high. Will you fall to give me strength? I can't see a reason to try to fight for meaning, but you give me reason to know I still have meaning. I can feel you reaching through all the hard resistance. I know that you're with me. You've always got me through this. I'm not gonna fall for gravity. 'Cause you lift me up when I can't feel. I'm not gonna fall for gravity. 'Cause the world will doubt, try to bring you down, but your love is real. I can't see a reason to try to fight for meaning, but you give me reason to. できました。あ、はめてると意外といいですね。いいですけど結構苦労しました。なんか2台分ぐらいですか3台分ぐらい。 3台分ぐらいですか。ウェイトやばくないですか。なんで僕のくなって毎回こうなるんですかね。まあおかしいですね。ね、